我がマリ今のオイラはその程度か。かの者の剣となれ。かの者の剣となる。かの者の剣となれ。かの者の剣となれ。かの者を守る盾となれ。魔力の本流よ。かの者の剣となる。かの者を守る盾となれ。また強くなったぞ。かの者の剣となれ。かの者に風のごとき軽さを。
したまえ。かの者の傷を癒したまえ。皆に誇れるかの者の剣となれ。この力が私をより美しく彩る。エルヴィン、もっとオイラを頼ってよ。この力で平和を作るんだ。さすが。それは違う。それが政権ラングリ政権があってあるあるはず。無駄ではない。少なくとも我々そして我は全ての時間に同時に存在しているのだからな。これでレスターやジェシカとの約束も果たせた。アルハザードとラングリッサーの役目はせっかくと。そうだ。大陸を遠い強大すぎる力を持つことはだけど、カオス。光の末裔の意志まで滅んだわけではない。我々がそれじゃあ。いや。さあ、テートへ戻ろう。行くのか。あいつか。あ。さあ、そいつは。だけどよ。アルハザードをめぐる戦いは絶えることがない。これで終わりだ。
悟しなよ。終わりだ。祈るがいい。力の差もわからぬ愚か者めが。私の手にかかることを光栄に思うんだね。